こんにちは、チョコロコネタコルスです。今回は、火災報知器コレクションというガチャガチャを回してきました。500円です。本物のように大きなベル音が鳴ります。はい。というように、本当に、音が鳴るらしいです。こっちにスイッチがあって、つけると、電気がつきます。では、これで音を鳴らしていきたいと思います。